100日後にシステムマスターする96日目ということで、はい、今日も京都でジム行きました。寿司田もね頑張っていきますので、皆様よろしくお願いしますでも今月入ってちゃんと入会したいけど、まあ週2は絶対行こうみたいな頑張れてる。気をつけよう。おいやばいって、もう今間違えないことがもう3000円のね近道みたいなとこやのに、ほら2260円お得ということで下がってんちゃうこれ。やばいって。